はい、どうも黒沢です。さて今回は、前回前々回あたりで、新卒でゲーム会社受けたけど全部落ちて、けど結果的に別ルートで新卒で受けていたコナミに別ルートで入ることができましたっていう話をしていたので、そこら辺についてあんま細かい話はあれですけど話せる範囲で話したいかなと思います。で、新卒で受けて落ちたんですが、そこでゲーム会社結構ハードル高いんだろうなと、レベルが僕は足りてないんだろうなと思ったわけなんですが、いろんな人に今就活の時期でっていう話をしていたら、とある人からコナミはコナミスクールっていう、養成所みたいなところがあるらしいよっていうのを聞きまして、早速調べて、で今はそれはないと思うんですが、僕がいた時はそのコナミスクールっていうのがあって、内容的には専門学校チックですが、学校法人じゃなくて、養成所みたいな感じですね。なので僕がよく近い表現としてはあの吉本の養成所みたいな感じなのかなと勝手に思ってます。なのでその養成所同様、卒業したからといって必ず入れるというわけではないという感じですね。でそういう事情を僕は知っていたので、そこに行って入れてもらおうっていうよかは、正直そこで何かしらのゲーム業界へのつてとか、ゲーム業界じゃなくても何かしら広がりがあればいいなという、割と藁をもつかむような思い で募集が、4月だけじゃなくて秋にもあったので、で僕が新卒で不採用決まったのがもう夏だったの で4月まで卒業する、大学卒業するまで待っていると、ちょっと時間もったいないなと思ったんで、もう秋から入っちゃえってことで、バイトで貯めたお金、結構頑張って貯めたお金を全部使って入ることにしました。その時点で大学の方は結構単位取ってたんで、あんまり行かなくても大丈夫になっていたのも幸いでしたね。でコナミスクールの方も僕はそういう気持ちで入ってたので、がっつり全科目取るとかじゃなくて、もう割と、お金の問題もあったので最小限の授業を取るようにして、でそれでいて先生とか、現場の人とかにアピールできそうなところ、そういう作品発表したりとかっていうところには積極的に出すようにっていう風に効率よく進めていこうと思ってました。ただ僕はその新卒で、割とギター弾いた曲とかを出して、であのドリームシアターのコンテストとかも取りましたっていう、他にも小さい国内のコンテストとかは DTM 系のコンテストとか取ったことあったので、それとかも返したんですが、結果不採用だったので、僕の中ではゲーム音楽を作るサウンドクリエイターにおいて、なんだかわからない海外のバンドのコンテストを取ったなんて大した武器にならないんだろうなと、その時点では思っちゃってました。なのでコナミスクール入ってからはもうギターは別にできるからいいと、他のできないジャンル、ダンス系だったりオケ系だったりとか、ジャズ系だったりとか、そういうのを学びたいなと思って最初のうちはやってたんですが、ある時休み時間とかに、楽器ブースみたいなのあるんで時間あったんでギター弾きまくってたら、先生とかオーナーやめっちゃ弾けるな君みたいなことになって、で僕的にはそうなんですけど全然ゲームのサウンドクリエイターとしては使えないっすよねっていう話したんですけど、いやそんなことないと、ギターのゲーム作ってる部署とかもあるし、ちょうど若い人をそこにどうかなっていう動きがあるっていう情報を先生からいただきまして、でそこから割とその先生が現場の人とかにもこうアピールしてくれたりとかして、で僕もじゃあそういうギター系をしていけと言われたので、そっちでアピールしていくことになって、無事にそういう音ゲーの部署に採用していただくことになるんですが、ここでやっぱ思ったのは、やっぱり同じことをしても、あるいは同じ作品であっても人によって評価が全く違うなということですね。要はギターが弾けることがすごいと思う人もいれば、ふーんっていう人もいるわけで、ドリームシアターの賞を取りましたっていうのがすげーと思う人もいれば、なんすかそれっていう人もいるっていうところですね。で前回大学でいろいろ視野が広がったって話をしたんですが、このコナミスクールでもまた新しい視野が広がったなと思ったのが、大学ではやっぱりサークルとかバンド系のサークルとかの関係で、やっぱギター弾く友達はたくさんいたし、バンドやってる友達もたくさんいたしっていう感じだったので、そっち側の感覚は麻痺してたというか、ギターは弾けて当たり前だし、僕よりは上手い人はもっと
と腐るほどたくさんいたしっていう感じだったんですけど、ナミスクール入ってからはそういったダンス系とかオケ系とかジャズ系とかができる人がいて、それが僕にとってはすごい衝撃的でしたね。で、聴いてる音楽、聴いてきた音楽とかほんとバラバラで、クラシックを聴いてきたっていう人もいるし、まあ、ゲーム音楽ガンガン聴いて育ったっていう人もいるしっていう感じで、まあ、J-POP とかそういうロック洋楽のメタルとかを聴いてた僕からしたら結構驚きというか、ああそういう文化もあるんだなっていうところで刺激を受けた記憶があります。というわけで、まあ、コナミスクールの話でしたけど、まあ、どこからどうやってそういうゲーム会社に入ったりサウンドクリエイターになったりできるかっていうのは本当いろんなパターンがあって、タイミング巡り合わせの問題だったりするので、視野を広げていろんなフィールドに飛び込む、そうすることによって何かしらのきっかけをつかむことがあるんじゃないかなという話でございました。